それではトランペッターへの道100日目頑張って最後やっていきます。はい、どうも皆さんこんばんは。トランペッターへの道完結編。はい、どうも皆さんこんにちは、マキトです。実は昨日でトランペッターへの道開始してから100日が終わりました。昨日ね、昨日だけじゃないんですけど、ライブ配信いつも見に来てくださってた方本当にありがとうございました。で、今回完結編ということでね、僕がトランペッターへの道を通してね、感じたこととか少し話していけたらいいかなと思います。で、一応ね、僕のトランペッターへの道100日間一緒にね、付き合ってくれたこちらのねトランペットくん、もう一度ご紹介しておきたいと思います。これはね、初めはヤフーオークションで落札するところから僕は動画を撮ってるんですけれども、よく聞かれるので一応ねモデルを紹介しておきたいと思います。ヤマハの YTR333 ですね。すごくね昔の楽器だと思います。はい。で、一応前のオーナーさんがラッカーの剥離処理をねされてる楽器になりますね。こんな風にピストンボタンを変えてみたりとか、オリジナリティを出したりとかしてみました。はい。で、マウスピースなんですけど、これはもう買った時にねついてきたマウスピース、ヤマハの11C4 っていうね、結構標準的なマウスピースらしいですけど、それをねずっと使ってきました。で、よくねみんな楽器に名前つけてるんですかとか聞かれるんですけど、うちの楽器はねアワビさんという名前でね命名させてもらって、ずっと一緒にね100日間やってきました。なぜアワビかっていうと、まあ、ここのねピストンボタンをアワビの貝に切り替えたからっていう、そんだけなんですけど、このアワビさんと100日ね、やっていきました。で、なんですけど、自分がね初めて楽器をやったのは高校生の時のサックス、アルトサックスからなんですけど、高校1年生から3ヶ月間でね、吹けるようになったサックスのレベルよりかは、正直やっぱり今音楽の経験が多少でもねやっぱあったからだと思うんですけど、その時の3ヶ月間よりかはね、かなり上達が早い3ヶ月間だったかなと思います。なので皆さんもね、もしなんか新しい楽器をチャレンジしてみたいとかね、大人になってからこんな楽器やりたいとかあったらね、ぜひぜひチャレンジしてみると、結構ね思いのほか簡単に吹けたりとか上達がね早かったりとかすると思うので、僕には向いてないからとか私には向いてなさそうだなとかで諦めたりせずにね、やってみたらいいんじゃないでしょうかと思います。で、僕がこの100日間どんな練習をしてきたか、よくね、チャットとかでも聞かれることがあるので、少し答えていこうと思うんですけど、まずね、基礎はどんなことやってますかっていうことがよくありましたが、僕はね、基礎練正直ね、あまり時間が取れなかったので、本当にやってない日とかは正直やってないとか、そんな日もありましたけど、やってる時っていうのは30分ぐらいかな。うん、あまり長時間取れなかったので、まあ、ロングトーンちょっとやって口鳴らしたりとか、リップスラーを軽くやったりとか、タンギングやったりとか、本当に基礎の基礎、本当に高校生でね楽器を始めて、中学校で楽器を始めて最初にやることみたいなことを、まあ、唇を鳴らす程度にやってましたね。ただ僕がやっていく中でいろんな曲を吹くと、自分がねできない音域、要は音が出ない音域だとか、追いつかないタンギングのところとかね、タカタカとかみたいな、そういうのが出てくる時にそれを吹けるように、結構何度もリピートでね、もう僕は反復練習をよくするのがすごく僕の練習法の一つかなと思います。そのもう反復練習もそこしか1時間吹かないとか、そんな練習をしてると、いつの間にかね、次に同じフレーズが出てきた時、似たようなフレーズが出てきた時、似たような音型が出てきた時に結構対応できたりとかするんじゃないかなと思います。はい。あと僕がね、よく僕最初からね結構ビブラートをかけて演奏してましたけど、ビブラートをかけて演奏するのは僕はわざとやってて、結構実は僕としてはね、個人的にはかなりね有効な練習なんじゃないかなと思ってます。なぜかというと、僕は結構口でビブラート、口と息の圧力とかを使ってビブラートをかけてるんですけど、これはねサックスでも例えば歌でも大まかなかけ方はあまり変わらなくて、どれでもね
応用できるのかなと思います。音程を上下させる行為をビブラートではすると思うんですけど、ということは音程をね唇で瞬時に変えやすくなる。なので音を聞いた時に音程をねすぐに調整して周りの音程に合わせたりとか、まあ、そういったことがねうまくなるんじゃないかなと思ってます。はい、ただ僕もね素人に毛が生えたレベルにも達してない、まあ、本当の素人なので参考になるか分かんないんですけど、僕はそんな感じで100日間練習してきました。じゃあ今100日経って僕がどれぐらい吹けるようになったのか、まあ、過去のライブ配信とか特に昨日とかね、結構曲も吹いてるので見直してもらったら分かるんですけど、1曲ちょっとね、河原に行って演奏してきましたのでお聴きください。それでは聴いてください、生き物係のありがとうです。どうぞ。はい、お聞きいただきましたいかがでしたでしょうか。まあね、1日目から見てくれてる人とか1日目の動画を見直してくれてね見たことある人とかもいると思うんですけど、まあやっぱ当然当たり前なんだけどね、1日目と比べたらそこそこね吹けるようになったんじゃないかなと。メロディーが奏でられるだけでね僕もすごく楽しく練習できてます。まあ、僕はねいつも言ってるんですけど、まあ、好きこそものの上手なれとかねそういう言葉もあるぐらいだから、楽器を吹くこと、音楽をすることっていうのがまずねめちゃめちゃ好きになること、そしてその楽器を演奏することがめちゃめちゃ楽しいって思えるようにしてること、うん、そういうのが実はなんだかんだね細かいことよりも大事なんじゃないかなと思います。本当に楽しくて上手くなりたいって思う気持ちがね強くなってこれば、自然とね自分でどういう風にしたら上手くなるのかとかを研究したりとか、そういうことは自然とできると思います。でも上手くならなきゃっていうのが先に来ちゃうと、上手くなる行為がね
すごく辛くなってくるというか、上手くなりたいって思う気持ちがね、なんかマイナスに働いちゃったりっていうことがあると思うので、そういったことはないようなね、練習をこれからも僕はしていこうと思います。とにかく楽しむことだからね、マイナスなことはね、あんまり普段から考えないように、楽しいことを想像してね、練習をできるといいんじゃないかなと思います。今吹いてる俺めちゃめちゃかっこいいとかね僕は本当にね、楽器を吹くことがすごく好きだなと思いました。2年間ちょっと楽器から本当にまるっとね離れてたんですけど、いろいろ考えた時にやっぱり楽器に関わってたい、音楽に関わってたいと思ってね、こういったじゃあ YouTube で配信しながら関わっていくのはどうかって思ってね、それでやりだしたこの企画なんですけど、今ではね本当に毎日ライブ配信大体1時間やると 100回視聴ぐらいね、見ていただけるようになってきました。もともとはね本当1時間やって10回とか20回とか、多くて20回とかね、でチャットとかも1日2件3件とかね、本当にそのレベルからライブ配信を始めさせてもらって、今ではねまだまだそれは少ないんですけど、でも見てくれてる人がいるおかげで僕も楽しく練習できてて、人に見られてるって思うからね、ますます上手くなんなきゃって思うし、本当に見てくれる方のおかげでね、これぐらい上手くなれたかなと思います。でこんな感じで僕は、たくさんの楽器を吹けるようにこれからどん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 挑戦していこうかなと思ってます。次の楽器はまだ僕も考え中なんですけど、新しい楽器が決まってね、購入したらまたこんな感じで毎晩ねライブ配信で僕も練習していこうかなと思ってます。とりあえずはね、今はサックスとトランペットをねもうちょっと上手くなれるようにコツコツ練習を続けていきたいと思います。サックスもね2年ぶりに吹いて、たまにね週に1回ぐらい吹けるんだけど、ちょっとずつね、感覚を取り戻してきつつあるかなと思うんだけど、もっともっとねやっぱ上手い人もいるのでね、そういう人の演奏を聴いたりとかして僕も頑張って練習していこうかなと思います。あんまりね吹いてみた動画っていうのは僕は上げてないんですけど、まあ上手い人がね、もう正直 YouTube 上だけでも山ほどいて、YouTube 上に来てない人でももう本当に山のようにいてね、そういう人たちが YouTube 来ちゃったら僕なんてね太刀打ちできないので、まあ僕は僕なりにね、ブログみたいな感じで練習日記って感じで動画を配信していけたらいいかなと思っております。これからもどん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 新しい企画を考えてねやっていこうと思ってますので、ぜひぜひお時間ある方、暇な方見てみてください。ほんと暇つぶし程度に見てもらえるだけでもすごく嬉しいので、これからもよろしくお願いします。はい、というわけでこんな感じでざっくりね、トランペッターへの道100日間を振り返って僕が少し喋らせてもらったんですけど、これからもライブ配信っていうのはずっと続けていくと思いますので、ぜひぜひこれからも遊びに来てください。それでは改めまして、トランペッターへの道100日間皆さんご視聴いただいてお付き合いくださってありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。